風が強すぎる。風が強すぎる。今当たったよね。違うか、風なのか。来たね。なんだよ。もうなんか向こう合わせみたいなやつが来ましたね。なんかちっちゃいな。もういた。キロあるかないかがちっちゃいな。ちっちゃいのが来ました。キロぐらい。噛みつかれてます。勝手にもう食ってた。はい、また泥棒来ます。もう帰ります。すいません。いやもうちっちゃい1キロぐらいです。はい。あそこ斜めに行った方がこう釣れるんですよね。ああ、もうだいぶ時期が遅いけど、あっちの方にこう投げたら、誰か投げようね。斜めに投げたらなんかよく釣れますもんね。そこ頑張ってください。葉っぱがないな。
今日はカッパは来てないから雨が降り出したんで帰ります。帰ろう。2時間ぐらいしか釣れんやったな。やばいやばい、雨がめちゃくちゃ雨が降り出した。うわー、やばいやばい、カッパがないから帰ろう。じゃあまた次の動画で。さすがにこんなに豪雨だと釣りができないな。今日は時間あったから数釣りしたかったけどカッパも来てなかったら残念です。